皆さんこんにちは、ペスでございます。信長の山のね、小生65回目ですね。さあ、これ稲葉さんの軍が追いついたらちょっとまた囲みに行きましょうか。あ、追いつく前にもう行っちゃってもいいのか。よし、回しますよ。よいしょ、はい。あ、来た。うん。ああ、よかったね、今のでね。これでいきましょうか。この5人で何持ってたんやっけ。ああ、でも、うん、治療もあるし、石川和子さんいらん。はい。
か。マジか。ああ投与されたんか、びっくりした。切られたんじゃなかったらいいや。あ、やったやったやった。
せえな、やっぱり。うん、負けた。ああ、高本さんか。テルモトさんね。お、誰に？ああ、忠勝さんか。
で、武士輸送やね、あとは。わあ、またお米売ってるさ。3500くらいでいいか。変わってなかったね。おお、ここも
こんなことやってるの。在宅やろうとしてるよね場所によってはね。なくなってきてるんで、ではこの辺で終わりましょうか。お小遣いもやったよね。うん、なので、今回はここで終わりにさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。それではさよなら。